はい、おはようございます。おはようございます。ということでね、今日もおうちクッキング動画となっております。クッキングって言えんのかね、いつも今日はこんな料理を買ってきました。ラッポギってのを買ってきました。でラーメンとトッポギ合わさったようなやつみたいな。これもインスタント麺でね、具材とかが入ってないんで、一応鶏肉とあと玉ねぎか、あと彩りで最後ちょっとネギを加えたいと思ってるんで、難しいことじゃないんでね、早速調理に取り掛かりたいと思います。まあラーメン煮込むときに玉ねぎとかもう煮込んじゃえばいいんだろうけど、ちょっとね焼き目とかをつけたいんで、最初に別にフライパンで焼いていきたいと思います。あ、そう、これ左利き用の包丁買ったんですよ。見てフライパン、いいよ。そしたら点火。じゃあとりあえず韓国料理なんでね、油はごま油で。じゃあ今回使うのはね、これ鶏もも肉だね。ちょっと鶏もも肉を使っていくよ。一応今回はね、鶏ももが 600g 入っております。本当はね、あの皮目から焼かなきゃいけないとかあるだろうけど、いいんです今回は。もうざっくばらんで、もうすりません。そしたらもうここに玉ねぎ入れていくね。玉ねぎパンで、うん、玉ねぎがしんなりしてくるまで炒めていきます。ちょっと炒めてる間にネギを切ります。ネギ忘れてたわ。あらかたね、いい感じなんで今ホットプレートですよ。で今日作ろうと思ってるのが、一応ねラッポギがこれ作れるかな500cc の水が必要らしいんだけど、これでね9人前入ってるのよ。だから 1.5 リッターちょっと水を入れていこうかな。あ、危ない。もうダメだ、6人前にするわ、全然入んねえ。そしたらまずトッポギは水洗いで。これじゃ水洗い、そしたらここに1リッターのお湯を注いでいきます。今洗ったトッポギを一旦入れていきます。いいよ。一応ね、4分ぐらいお湯の中で茹でるみたい。これなんかすでにここにもうソースを投入していくらしいわ。こんなソース、これを、うわ。じゃあね、麺を早速投入していこうかと思います。ちょっともう一袋、麺だけは一応9人分の袋入れていく。ちょっとトッポギは余っちゃうんだけどね。野菜もここに、野菜と肉も入れてと。そしたら一応ね、今この状態で麺がねほぐれていくまで煮込んでいくみたいでございます。なんで少々待機。はい、ちゅうことでね、今こんな感じで多分大体煮詰まったのかな。まだちょっとね汁感が多いんだけど、まあ、麺もだいぶほぐれてきたし、完成だと思うんだけど、また今日も忘れておりました。1個。これなんか、ネギ。ネギやネギ。ドライネギが入ってたわ。もともと。さらにここに、チーズさんをちょっと入れていこうかなと。チーズに、全部。とりあえず全部。チーズ入れて、ちょっと蓋をして煮ていこうかな。そしたら今ねチーズ入れてちょっと蓋をしたんで、このまま向こうに持ってって食べていきたいと思います。はい、ということでね、今こっちの部屋に移動してきました。
めっちゃね、めっちゃ香りはもうすでにいい。早速ね、ちょっと開けていきたいと思います。オープン。見てこれ、めっちゃうまそう。で、とりあえずね、さっき切ったネギを上にちょっと散らしていきます。で、こんな感じでございます。超うまそう。ういよ、おもう結構準備で伸びちゃってると思うんで、早速いただいこう、早速ね、いただいていこうと思います。いただきます。チーズなしのところから食べてみたいな。あー、なんかうまっ。え、うまっ。何これ。あのね、多分まあ辛いのが苦手な人にはね、ちょっと辛いかもしれない。結構ね、ビリビリくる辛さなんだけど、トッポギがね、もちもちしててすげえうまい。鶏肉も食べよう。うん、うまっ。ちょっとチーズのところ、絶対熱いよこれ。まあ、うまっ。あっつ、あれだ、もうこれ、こんだけチーズ入れたらチーズタッカルビだ。これね、お店とかだと、まあ、コストコさんとか、まあ、ネットでも買えるからね、ちょっとね、ぜひこれ買ってみて。すげえうまい。うん、うん、うん。なんかさ、日本のインスタントラーメンって伸びたら正直うまくないじゃん。この韓国のインスタント麺何個か食ってるけど、伸びた方がうまいんだよね。もちもちで柔らかいんだけど、煮込みラーメンの感覚だよね。煮込むぐらいがね、ちょうどよくうまい。うん、うん。僕としてはチーズ入れちゃうとちょっと甘いな。うん、こんな、前あの動画でやってた太いトッポギみたいの、あの文もじゃって言うらしいんだよね。コメント欄で教えてもらって、あれ入れたらすげえうまそう。あとあの透明のやつ、あのダーラーピーダーピーラーだ、それ。うん、ちょっと甘いんで、あの前回悶絶した辛いソース、これちょっと入れよう。大丈夫かな。あのね、コメント欄で韓国の方に教えてもらったんだけど、今のソースなんかね、韓国の料理で使う時も何人前とか作るのに大さじ1杯ぐらいらしいんだ。まあこれも9人前あるからさ、9人前6人前しかないのか。辛いかな。ちょうどいい。あ、君適量で使うとすげえ美味しいな。断然入れた方が僕好き。うん、皆さん辛いの好きっすか。うん、たまに無性に辛いもん食べたくなるんだよね。うん、うまい。うん、でも大さじ1杯で何人前とか作れるってことは、これ何人前よ、何十人とか100人ぐらいのレベルでしょ、こんなの。これ冬にめちゃめちゃいい。だって今暑いもん。暑い。あ、そうだ、忘れてた。今日はちょっと運転があるんでノーマル気分で。ノーマル気分で別のメニューだからダメか。ドライゼロ。
もう終盤なんでね、今日これ買ってきたんですよ。温玉買ってきたから、ちょっとこれ入れていくわ。よし。ほい。ちょっと早速、温玉さんを。うまそう。うまい。今日はめっちゃいい感じに終わった。苦しくなかった。よかった。ごちそうさまでした。はい。ということで、今日もごちそうさまでした。久々になんか家撮りでなんかふーってなってなかった気がする。量的にはね、そんなに多くなくて、多分皆さんが普通に買ったとしても、3人前って聞くと、あれちょっと少ないんじゃないかって思うぐらいの量なんですけど、やっぱね、麺とトッポギっていう、まあ、炭水化物だからね、結構お腹に溜まる。結構十分な量だと思います。味もね、もちろんしっかり美味しいし、まあ、元々は結構辛めではあるので、まあ、辛いの苦手な方はちょっと注意してもらいたいんですけど、得意だよとか、こんな辛さじゃ足んないよって方は、まあ、こういったね、辛いソースとか、自分で加えてみて、味の調整してもいいんじゃないでしょうか。本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね。